拍が吹いても剥げない国産仏壇輪島漆器仏壇店の永田幸喜でございます。こちらはですね、梅雨お見舞いでございますですね。本当にありがとうございます。今までですね、心よりお礼を申し上げます。これからもよろしくお願い申し上げます。お仏壇の仕売りでも何でも電話ください。私、年中無休24時間電話受付でございます。私が責任を持って対応します。よろしくお願い申し上げます。